こんにちは、ネモです。パワープロアプリやっていきます。今回は模写プロくんの4日目ですね。縦にしいきたいと思います。で、かなり難しい感じになっているんじゃないかなと。4日目になってぐっとこう難易度が上がりましたね。で、何がっていうのはやはり投手の敏捷ポイント、ここがまあ模写プロは毎度毎度ネックになるので、まあかなり難しい方だとは思います。走力27、肩力18、守備が37、補給も33ということで、かなり敏捷を使うプラス技術精神ですね、ここも85、コントロールがプラス、変化球も4種の打球反応付きということで、結構難しめのキャラかなと思います。で、僕も今回は招きとお守り持ってちょっとガツッとやろうかなという感じです。で、とりあえず組んだデッキがこんな感じです。ミクリア、火山院、ヤベタ、ミヤビ、ランスロット、アーサーと、これでいきたいと思います。ちょっとどうなるかわかんないね、正直。はい、じゃあ行きましょう。で、できたらまあ野手組を早めに上げたい気持ちはあります。で、上げてしっかりとこう守備タックですね、ここを踏んでいきたいと。ここを踏んでいかないとなかなかこう敏捷ポイントを稼ぐっていうのが難しいので、そこは意識してやっていきたいですね。これはさすがにここが。で、筋力系はアーサーに全部任せる感じになると思います。筋力精神は。で、ある程度スタミナは直上げで上げて、で、最後微調整する感じですね。で、エピック、そうそう、こういうの地味にうまいからね。地味に火山院11くれてますからね。で、矢部田さんも、総力の値ですね、10ポイント直上げがあるので、これが大きいのと、あとは、敏捷ポイントもイベントでバシバシくれるので、まあその辺ですね。ここは休みましょう。で、精神も結構踏んでいきたいので、まあ積極的に、うわ、どうしよっかな。そう、11、3人、どうしよっかな、ミクリアか。いや、ここは守備にしましょう。11だからね、全然バカにならない値くれてるよ。お、早い。で、火山院先輩がですね、もちろん。すげえくれるわ。あ、いいですね、これは言っときたいやつですね。今度13ですね。割としっかりと稼げています。で、あと残りのポイントは正直いくらでも、これなんかさ、恐ろしいんだよね、なんかつくのが。あ、これはでかい、これは大きいですよ。いいやつになりました。うわ、生きてー。 33%、 これはちょっとさすがにお休みした方がいいね。まあ技術数変化だな。で、これは走らせましょう。走らせない選択肢もあると思います。走らせなくてよかったかな。まあいいや、招き持ってきてるしね。ここはみやび行くか。朝ですね、ここはみやび。さっさとみやびの評価を垂らせたいですね。あ、やめて。オッケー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 。で、ここはいいでしょ、行かなくて。で、エピック踏みましょうか。ここ5人、お、5人か。5人と1人だったらさすがに。やば。どうでもいいけど、結構やばいぞ、ミクリア。ミクリア踏みたいっすね。結構無視しちゃったな。一回遊びましょう。よしよしよし、さすが。
さすがみやび。出る。はい、ありがとう。走るなぁ。ありがてぇ。これ成功してるね。で、守備、うおぉ。激うまいやつじゃん。で、これ踏んでいいんだよね。激うまいやつですね。ミクリア来なくていいんじゃないの、別に。まあ、踏めたら、もらえたらぐらいの気持ちでいいのかな。今の超でかかったっすね。いねえや。エピック踏みましょう。すさまじいほど順調だ。今200ぐらいビジョン入りましたからね、このターンで。おぉ。でか。この処理はある程度できるのでかいね。変化球。2個覚えられますね、ギリギリ。めっちゃ助かるわ。で、ここ上げつつ、パワー上げつつ、敏捷使いつつ。まあ、いいでしょ、これで。コントロール1下げてさ。ああ、筋力がなかった。まあ、いっか。大丈夫でしょ。これはかなり順調でしょ。で、筋力。精神でいいかな。ミクリはいないですしね。精神いきましょう。できたらもう1吸収、ここで覚えたいところです。で、最終セクションでもう1個覚えればいいので、まあ、できたら覚えたいね。で、ここは体力回復しておきましょう。もしかしたら敏捷の選択肢とかあるのかな？ちょっとその辺は調べきれてないですけど。クリア。やる気下がるけども、これは仕方ない。おーい。根性あるな。はい。おほう。元気になりましょう。出るんだね。ありがたいわ。これでいけなかったら結構だね。変化球。うん、ミクリア行きましょう。もしかしたら、チャンスあるんでね。今間違ってないよね。多分ミクリア評価いったと思われますが、ちょっとわかんねえのと、やべた、大丈夫か。見に行く。はい。あさ。で、ですね。やべた、まともいられてねえな。こんなに押してるんだけど、僕。ランス。ミクリアワンモアかな。まあ、ミクリアっていうよりは、アーサーの評価ですね。で、悩み。さ、頼むぜ。来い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 。ミクリア来い。あーはは、来ない。終わったかもな。おー、いいっすね。強っ。ありがとう。全部いらねえけど、ありがとう。まあ、これもうクリスマス来なくてもいいでしょ。まあ、来てくれた方がありがたいよ、当然。ひょろひょろ。からの、12月2週の、いやー、来ない。全然やんけ。で、精神かな。聖杯系がいいです。無理か。お、ありかじゃん。最高。
今んとこ、ミクリア以外は全部うまくいってますね。セクイチのあのポイントが死ぬほど大きかった。丸。丸。以上。で、精神いきましょう。打球反応欲しいっすね。もらいやすいはずではあるんですけどね。大丈夫。ここはなくてもいけるはず。ちょっとどうすっかな。変化球をもう一球種このセクションで覚えたいですね。なので、あと2プッシュぐらいだ。うん、ここちょっとプッシュっすね。あと1回。森。おお、森。あ、お宝探しね。騒ぐほどのあれではなかった。で、ここは健康で。いいでしょう。で、おー、そうでしたわ。最近使ってないから、完全に忘れてたわ。いらなかったわ、じゃあ。で、精密機械っすね。やべた、頼む。やべた、頼む。変化球足りましたね、これで。まあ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 。からの？おう。自分を信じる。さすが。てかもう2回目で終わりだから。ちょっと上げといた方がいいか。ここ上げときましょ。お？ちょ待って。47とかじゃなかった。あ、やらかしてる、完全。完全やらかしている。いらねえんだけど。くっそしくったな。あー、これしくったな。うまくいっているんですけど、やべた、断んないといけなくなっちゃったな。スタミナかな。完全やっていた。47。うわ、37止めだったね。止めたつもりになってました。やべたって止めれんのこれ。ちょっと待って、やべた、ね、反論する。やべたって止めれんのこれ。さっき流したからもうダメな気もしている。ですね、やべた。ああ、大丈夫だ。一応大丈夫だ。体を休めてもらえますね。わかった。で、大丈夫だね。一応大丈夫ですね。ただ、やべたの恩恵をゼロ、ほぼゼロにしましたね、僕が。あーさ。うん、精神行きましょう。でもなんか余裕ありそうだよね。見た感じ。おお、砂地。これいけんな。砂地まで入ったな。ここでデートとかしたいんですけど、もはや、もはやって感じなので、守備だね。これは、みやびの姉さん行きますか。で、あとシュート。シュートじゃないのか。なんか間違ってんのかな。シンカーでいいんだよね。あれ？シュートシンカーでね。あ、待って待って。シュート覚えましょうか。そしたらワンチャンス伸ばすチャンスあるな。はい。うん、完全にやらかしましたが、なんとかなるんじゃないかな。変化球は一人で足りますね、これ見てると。これで最終セクションで1個上げればいいだけなんで。これ結構余裕じゃないかな。やべた使わないでもいけるかもしれない。47だからね。うわ、だいぶ損失した。でもいけそうだな。32。
35、ちょっと分かりにくいからもう上げとこう。で、投手、変化球。スライダーとシュート終わりですね。で、これで上げといて、リリースと、球速かな。球速も大丈夫だね。で、まあ大丈夫じゃないですかね。で、雰囲気だな。あと1ポイントか。野手能力。これ落とそう。で、球速振って、で、いいんじゃないですかね。技術変化多分足りてるので、そんなに目くじら立てなくていいんじゃないかな。って思いますけどね。まあ、これでいきましょうか。これいけるな。このデッキじゃないですか。まだ火山印ブーストもあと1回残ってるんで、多分、おお、来た来た来た。一杯の紅茶。一杯の紅茶って。っすね。火山印。紅茶イベントも、これでも一番下しか選べないのか。罠ですね。これ見ないで行ったら絶対終わってましたね。罠だね。で、砂地も入ってるから余裕あると思うんだけどね。で、あとスタミナオーバーしないように気をつけながらやっていけばいいんじゃないですかね。この無能で、模写プロ、スタミナ55ですね。あと1回、ないしは2回しか踏めないですね、スタミナ。踏むか。踏んでいいよね、精神とか。5ポイントか。55だっけ。お、臨場足りるかな。56入ったけど、そんな。ですね、55。あ、もうあと1回踏めますね。うん、絶対ここだね。とにかくここを踏んでいくしかもう、活路はない。打球反応もまだだしね。どっかで拾えるといいですね。で、あとはなんとかなるでしょう。でも全然で、全然来ないなぁ。不思議なぐらい来ない。ミクリア来ないっすね。デッキ入れたかな。エンタクルス前。ミクリアデッキ入れたかなレベルで来ないな。どうしましょうかね。守備で回しちゃってもいいけど。まあ、静止にしますか。これが使えなくなったのが非常に大きいですね。これ本来は走力を直上げで10してくれます。ただ、僕がしくっているので、上で。仕方なしですね。一応、便所は28くれますね。で、超能力、下で。これでやれることは、まあ、ある程度。ただ、これ、エンタクルス、まだ、聖杯のありかはやんなくていいですね。
こ処理できるんだったらやっちゃうか。また出るしね。はい。もう本当にあの辺の回復、これを潰したい。広場。ここ頼むぜ。OK。ここ成功するしないでだいぶ変わりますからね。体力消費も絡みますし。精神かな。変化、あんま行きたくないですけど、まあ、しゃあない。取れるかな、変化。もしかしたら。取れねえか。最高。本来は超最高なんだけど、これプラス100点あるわけですからね、敏将が。皆さんもヤベタ使ってください。以上です。お、取り切ろう。おほう、森。オンパレードだね。いいやつオンパレードだね。これ上を選ぶとたまに気分屋がつくらしいです。なんで下にしましょう。ありがとうございました。教えてくれた方。やっぱりこういう実況してるとこういうの教えてもらえるからすごい得した気分になりますね。それをまた僕がどなたかにね、お伝えしていって、こう流れていけばいいんじゃないかなと思ってます。8人もいねえんだけど、アーサー。これで森っていいよね。いらないもんね、広場。急速、うわあ。開けよう。で、森行きましょう。これ変化球取れるのかな。シュート、シンカー400とかだから無理ですね、多分。うん、ナイス、守備。あんま拾いたくねえけど、400だもん。本来は次のセクションで拾っていきたいですけど、まあ、しゃあないですね。変化球はまあ、1ポイントぐらいやったらいけるでしょ。っていう感じの考えなんで、まあ、普通に回していきましょう。もっとヤベタさん、そして火山員が絡んだ守備タックをしたいですね。おう。ランスロットでいいでしょ。なんかこれもどっちとか、どっちでもいいんじゃないかって思うし、技術精神。まあまあ、いけるな。138か。終わりじゃん。で、置いときましょう。で、素晴らしいね。40点、30点ぐらいか。なんか本当に体力回復潰しましょう。ここは育てといて最後行きたいっすね。よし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 。結構溜まったなと。あー、これはこれワンチャンスいけねえか。これは行くか。クソうまいしね。ワンチャンス取れねえか、これ。40、85。多分取れますね。120入ってる。うん、500点あるんで取れますね。とてつもなく余裕だった。セクサンで変化球終わりましたね。多分この変化球が、まあ、難しくはないけど簡単じゃないみたいな雰囲気だとは思いますね。うん、で変化球終わったね。で、あとは、まあ、てか全然余裕で足りないこと多分。ちょっと精神か、どっちかっていうと。57終わり。まあもう終わってますね。32。でもなるだけ敏将を振っていって。ああ、精神だな。
次のセクションでどんだけ便所稼げるかも大事ですね。火球反応もここで終われますね。便所あり余った、むしろ精神キャラ入れた方が良かったのかな。意外と意外だな。これ大丈夫かな。コントロールまあ大丈夫だと思いますけどね。多分てか点数出すぎな点数出すぎな。ここ便所を使っておきます、できるだけで。打球反応これでいいでしょう。であとはもう終わっているところだよね。あとはミートとかでいいでしょう。あと終わっているので、まあ、普通に進めるだけですね。よし。ミクリアはまだ、告白してこない。どんだけなんだ、お前。どんだけなんだ、お前。林技術でいいでしょう。で、まあ、便し、そう、うん、これでいいかな。体力回復でいいでしょ。結構回せるので、もうここは。便証を取れる機会を伺いながら。剣うまいわ。ここで剣うますぎるわ。変化球はもう用ないですね。で、なので、しっかりと育てながら、普通に前に進めばいいと思います。お、いいよ。ようやく。ただ全開できたんで。ほんと？まあ、多分デートすることはないと思います。忙しいんだよね。忙しい男なんです。で、踏んでいいんだよね。ほんと落とし穴あるかな。55でしょ。さすがに10はないでしょ。はい。てか、いらないか。あ、でも一応踏んどいた方がいいか。精神わかんないもんね。ここ14入るけどさ。ちょっと待って。こいつのさ、野手能力。53なんで多分大丈夫でしょ。そんなにカツカツしなくても。むしろ、やっぱ精神だな。うん、精神の方が不安がちょっとありますね。回して育てよう。ほい。で、ここも回して育てましょう。てか、そろそろ人数揃ってたけど、まあいいか。踏み忘れてしまったわ。回して育てる？まあもう行くとかないしね、ちょい。お、いいっすね。これは大きい。うん、多分行けましたね、何個か。守備だったらあの辺届くけど。来るかな、アタック、そもそも。来た。スタミナ、拾いてー。頑張ろう。あ、でもスタミナってもう、危ねえ、罠だ。罠でしたこれ。そうですね。普通にデートでいいか。マネージャーも大変だね。これどんなもんだろうな。ちょっとまだ足りてないですね、精神とかが。精神が足りてない。そうだな。ちょっとデートで踏んでいくのは危険かな。ミクリア見るか、ちゃんと。今精神欲しいだけですからね、僕。で、デート2回目。精神60だね。
バッドエンドつけたら。バッドエンドつけよう。で、これデート60点。72。で、ここは負けられないので、ちゃっかりでいきます。で、縦にして抑えらんのかな。お、民衆いきましたと。なので、あとは、ここか。いけるね、これ。もう終わったね。終わりました、もう。一撃でしたわ。ヤベタさんの直影銃を使わなくてこれなので、まあ余裕でしたね。一応この試合は勝とうか。ちょっと、エピローグで多分足りているとは思うんですけど。俺サブアカ無理だな、マジで。サブアカは、マジで無理ですね。結構揃ってないと無理だね。さすがにここは負けないでしょ。野球をやらせてもうまいっていうね。これ走力がまだ全然57とかでも余裕ってことだからな。まだ余裕あるな。まあ、僕神高の時に相当練習したので、さすがに縦にしごときではって感じですね。まあ、選択肢ミスってますけど選択肢ミスってますけど、ここでおおびっくりした。ここでまあ選択肢をミスったことで次にねしっかりと活かしていけばいいと思います。結果論的にも成功してますからね。で、うん、あとちょいっとしたポイントだしいけるでしょう。で、ミクリアに技術もらえばいいのかな。なので技術をもらえばいいので、下ライドアクション。で、これで足りたのかな。あとちょっとしたポイント。デートするか。仕方ね。で、試合はあとコンピューターに任せて終われば OK ですね。さあ。行きましょう。コンピューターに任せる。で、あと1ポイントなので。まあ、間違いなくいくでしょう。で、もうこれあれだな。本当に結構手持ちが揃ってないと、まあ、デッキの組み方はこれだけじゃないですけど、結構手持ちがないと、なかなか縦にしは難しいかもしれませんね。勝った。搬送してあげるか、じゃあ。久しぶりに取るな、ここの金徳。バッドエンドフラグついてる。で、暇なのでスタミナ上げるとかしたら終わりますからね、このサクセス。今まで何だったんだってなる。で、コンピューターにお任せ。これでいきましたね、縦にし。これで 100% でしょう。うん、完璧ですと。なので、あとは負けるだけです。まあ、ここまで来てるので、さすがに完走して終わりたいと思います。おーい、こんな時ばかり勝つなよ。ひどい負け方何回もしたのに。サブアカだと明鏡の SS に、あれが一番きつかった。って感じでしたね。明鏡天才戦まで。2どころか3ぐらいあったかな、あれかな。
野手だとなんだろうな、どれだろう、ちょっと直近しか覚えてないからどれっていうのは。2000人も作ってきてますしね、僕パワープロに人数で。さすがに縦西ごときでは私神高言ってますから、かなり。これ先発抑え中継ぎミスってダメとかないよね。さすがに楽々でしたね。もう8000点も出てますしね。で終わり、終わり。E ランクなんだ。はい、ってことで 100% で縦にし終わりですと。で、僕、ほまかの方は、誰だっけ、進がまだやってないのかな。なので、300% ですが、あとは、最終日。海外旅行に、まあ、行くんですけど、仕事に行くんですけど、その間にやれれば、皆さんにお見せできるんじゃないかなと思います。今回の動画は以上となります。ぜひ、皆様のチャンネル登録、高評価、お待ちしております。また、Twitter のアカウント名やコメント欄に書いておきますので、フォローいただければ嬉しいです。また次の動画でお会いいたしましょう。